新居へ荷物を運び込んでいると、同居する予定ではなかった技師がやってきた。あんたの部屋は物置で十分よね。私が広い部屋を使うわ。急に自分勝手な新居乗っ取り宣言をした技師と、黙ってそれを受け入れた夫と義母に絶望した私だったが、数日後逆に技師の方が絶望することになるのだった。私の名前は高橋舞。地元で事務職の仕事をしながら副業で日常系小説を書いている。私は幼い頃から読書が好きで、いつしか読むだけではなく自分で物語を書くようになった。最初はただの趣味だったが、20代の頃にとあるコンテストに応募したところ、見事受賞。そのまま小説家としてデビューした。私が書いている小説は、主人公の取り留めない日常生活をテーマにしている作品が多い。日常の些細なことが洗練された描写で表現されていて素敵だと、多くの女性読者から評価されているようで、ありがたいことに売れっ子作家という肩書きをいただいている。30代になった頃、私は知人に今の夫である和樹を紹介された。物腰が柔らかく優しい彼のことを好きになって数回デートを重ねた後にお付き合いが始まり、出会ってから1年経った頃にプロポーズされた。彼と結婚するにあたり、今まで住んでいた地元を離れて彼の職場の近くへ引っ越すことになった。そのため私は事務職の仕事を辞めて小説家の仕事に専念することにしたのだった。夫は仕事で帰宅が夜遅くになることが多く、家事はほぼすべて私の担当だ。なので、事務職を辞めるとはいえ、小説家の仕事を続けることにいい顔をしないのではないかと思っていたのだが、案外夫は協力的な姿勢を見せてくれた。家事に支障が出ない範囲でなら、舞が小説家の仕事を続けるのは応援するよ。夫の言い方には若干思うところがあったものの、とりあえず反対されなかったことに安心し、大好きな小説家の仕事を続けられることを嬉しく思った。さらに夫は私が小説家の仕事に集中できるようにと2世帯住宅を建てて義母と同居することを提案してくれた。母さんがいた方が家事を分担できるし、仕事に集中しやすくなるんじゃないか？夫はそう言ってくれたが、正直私は義母との同居がうまくやっていけるか不安だった。でも、お母さんに迷惑かけるわけには。何言ってるの？私たちもう家族なんだから遠慮しないで。一生懸命頑張ってるあなたの助けになりたいのよ。遠慮する姿勢を見せた私に、同居に賛成する義母は気にするなと何度も言ってくれた。そこまで言われてしまえば固辞するのも失礼な気がするし、将来的に子供ができた時のことを考えると義母がいてくれた方がありがたい。私はそう考えて義母との同居を承諾したのだった。ある日、義実家で同居に向けた話をしていると、独身の義士が帰宅した。なんであんたがうちにいるのよ。勝手に上がらないでくれる？義士は私の顔を見るなり嫌そうに顔をしかめた。以前から私と義士は折り合いが悪い。小説家として売れている私のことをひがんでいるのか、本気を出せば自分の方がうまく書ける。だなんて書いたこともないくせに自慢げに言ってきたりする。なお、義士は社会人経験はあるものの仕事が長続きしないらしく、現在は無職だ。義士が私のことを馬鹿にしたり、ひがんだりする態度を取ると、いつも義母が諌めてくれる。どうやら義母は、義士を第一子で女の子だからと、ひたすら可愛がり甘やかして育ててきたせいで、義士が高慢な性格になってしまったと後悔しているらしい。義士は義実家で生活しながら家事は一切手伝わず、仕事も探さないで
親のお金をせびってひたすらだらしない生活をしているらしい。そんな義士も昔から夫に甘かったらしく、その影響で夫は幼い頃からシスコン気味だったそうだ。義士にお金を貸してあげたり、義士に呼び出されて車で送迎をしたりと、今でも義士の言いなりになっている。母さんはいいわね。もうすぐ綺麗な新築の家に住めるんだもの。私もこんなボロ臭い家じゃなくて、新築の広い家に住みたいな。拗ねたように義母に向かってそういう義士に、義母と夫は困ったように苦笑いした。私たちが新居を建てて義母が実家を出たら、義士は義父と一緒に義実家に残って暮らす予定だという。つまり今回の2世帯住宅は義家族との同居ではなく、義母一人が私たちと一緒に住むための2世帯住宅なのだ。その目的はあくまでも私の仕事を助けるためだと夫は言った。とはいえ、義母としても手のかかる義士と距離を置くことができるというメリットがあった。しかし、義士と二人暮らしすることになる義父は大丈夫だろうか。義父は職人気質で仕事人間な人で、あまり家族サービスなどをしてこなかったらしく、義家族からは冷たい対応をされている。しかし私は不器用で寡黙ながらも優しい義父のことが好きだ。そんな義父がわがままな義士の面倒を一人で見ることになって大丈夫なのだろうか。心配になった私は義父の部屋を訪ねた。お父さん大丈夫なんですか？これからのお姉さんと二人暮らし。すると義父は声を潜めてこそっと言った。それなんだが、実はな。そうして義父から聞かされた話は驚くべきものだった。そうこうしているうちに新居の2世帯住宅が完成した。新居への引っ越し当日、運び込まれた荷物を整理していると、なぜか義士が荷物を持ってやってきた。そしてあろうことか、義士は私の荷物を蹴飛ばしたのだ。ちょっと、いきなり何するんですか？慌てて私は義士に抗議したが、義士は鼻を鳴らして私を睨むばかり。こんな時、いつもなら義母が義士を諌めてくれるのだが、義母は見て見ぬふりをして引っ越し作業を続けている。何が起きているのかわからず混乱する私に、義士が得意げに言った。邪魔だったから退けようとしただけよ。こんなのが置いてあったら私の荷物が運べないじゃない。なんと私の知らない間に新居には義士も一緒に暮らすことになっていたらしい。夫からも義母からもそんな話を聞いていなかった私はうろたえてしまい、慌てて夫と義母の方を見たが、二人とも目をそらして私の方を見ようとしない。私は義家族にはめられたのだ。そう気づくのに時間はかからなかった。どういうことよ。お姉さんが一緒に住むなんて一言も聞いてないわよ。私が憤って夫に詰め寄ると、夫は目をそらしたまま、ごめんとつぶやいた。全く気持ちがこもっていない表面上だけの謝罪に、私は怒りで熱くなっていた頭が急速に冷えていくのを感じた。結局、義士は今でも義母と夫から甘やかされていたのだ。義母も夫も私ではなく義士のことを優先し、新しくて綺麗な家に住みたいと言った義士のわがままを叶えた。私と夫が結婚して一緒に暮らすために建てたはずの新居なのに、どうしてこんなことになったのだろう。私は義家族の行動が全く理解できず、言葉を失った。おとなしくなった私に、義士は勝ち誇った笑みで言い放った。あんたは邪魔者だから物置で十分よね。一番広い部屋は私が使うわ。義士の自分勝手な宣言に、私はふざけるなと叫びたくなった。しかし、
あることを思い出し、私はにっこりと笑って義士に言葉を返した。ええ、わかりました。それで結構です。私が反抗したり泣いたりすることを予想していただろう義士は、笑顔で承諾した私を気味悪そうに見ていた。そんな義士と気まずそうに佇む義母と夫を置いて、私は私の部屋だと言われた物置へ自分の荷物を運び入れたのだった。私はそのまま物置で暮らし始めた。ほとんど物置から出ることなく、食事も物置に運んで来られるものを食べていたので、義家族とはろくに会話することもなく過ごしていた。そうやって過ごし始めてから3日後、反抗的な態度を取らず、おとなしく物置で暮らす私を見て、義家族は私をやり込めたと確信したのか、ダイニングで祝杯をあげていた。物置にいても聞こえてくる嬉しそうに騒ぐ声。それを耳障りだなと思いながら聞いていたその時、インターホンが鳴った。誰よ、こんな時間に。はーい、どちら様？不満げに義母が応答すると、不動産業者を名乗る声が聞こえた。全く心当たりのない不動産業者の来訪に、義家族は怪しげに首をひねった。その隙に私は物置から出て玄関へ行きドアを開けた。お待ちしてました。査定ですよね。どうぞお入りください。そう言って不動産業者を招き入れた私を義家族は呆然と見ていた。事態が理解できていない様子の彼らを睨みつけ、私は種明かしをした。お父さんからあなたたちの企みは最初から聞いてました。私のお金で新居を建てて、その家を乗っ取るつもりだってね。冗談じゃないわ。さあ、この家は売ることにしたので、さっさと出て行ってもらえます？そう。実は新居が完成する前、私は義父から義士たちの企みを聞かされていたのだ。その忠告を受けた私は、こっそりと新居の売却準備を進めており、先ほど招き入れた不動産業者は、査定のために訪れた業者だった。はじめは私の話を黙って聞いていた義家族だったが、少しして我に返ったのか、義士がわめき出した。ふざけないでよ。さっきから売るだのなんだの勝手なこと抜かして。この家はあんたのものじゃなくて、あんたの旦那である和樹のものでしょ？顔を真っ赤にして怒鳴る義士に対して、義母と夫は顔を真っ青にして黙り込んでいる。そんな彼らを一別し、私は義士に吐き捨てた。ふざけてるのはそちらですね。この家は正真正銘、私がお金を出して建てた私名義の家です。私の家をどうしようが、私の勝手でしょ？なんですって？実はこの新居は、私のお金で建てた私名義の家なのだ。ありがたいことに、売れっ子作家と呼ばれるくらいに作品が売れている私の方が、夫より収入も貯蓄もあったので、家を建てることになった際に、夫婦で話し合ってそう決めたのだ。ちなみに夫は自分の貯金を減らしたくないからという理由で、一銭も払っていない。当時は夫のケチくささにムッとしたが、義家族に騙されたと気づいた今となっては、非常に都合が良かった。この新居に関する権利が私にあると理解できたのか、義士は悔しげに顔を歪めてうなった。一方、義母と夫は慌てたように謝罪してきた。ごめんなさい、舞さん。あなたを騙すつもりはなかったの。許してちょうだい。確かにお金を払ったのは舞だけど、せっかく二人で一緒に考えて建てた家じゃないか。売るだなんて言わずに、これからは家族皆で仲良く暮らそう。な。この後に及んで私にすがりついてくる義母と夫を、私は吐き気がする思いで見つめた。今さらそんな都合のいいことを言って、私が許すと本気で思っているの？バカバカしい。もうあなたたちとは家族でも何でもないわ。
私はそう吐き捨てて離婚届を夫に突きつけた。それを見た夫は目を見開き、冷や汗をだらだらと流しながら必死に許しを請うてきた。俺が悪かった。これからは舞の言うことを何でも聞く。姉さんが嫌ならこの家から出て行ってもらってもいい。だから離婚だなんて言わずに考え直してくれ。みっともなく泣きわめく夫の姿に私は心底がっかりして愛想が尽きたのを感じた。もう何を言っても無駄よ。和樹さんとはこれ以上一緒にいたくないの。精神的苦痛の慰謝料を取られたくなければ、さっさとこれにサインして判を押してくれる？そこまで言っても渋る様子を見せる夫に、私はスマホを取り出した。何をするつもりかと不安そうにこちらを見る義家族の前で、私は自分の担当編集者とビデオ通話をつなげた。田中さん、予想通り夫が離婚に応じてくれなくて、申し訳ないんですけど、田中さんからも言ってやってもらえません？私が申し訳なさを感じながら担当編集者にそう頼むと、彼女は快く承諾してくれた。もちろんです。ご主人、それにお母様とお姉様、あなたたちが高橋先生にした仕打ちは、すべて私も確認させていただいておりましたし、証拠映像として録画してあり、いつでもネット公開できる状態にしてあります。売れっ子小説家である高橋先生にこんなひどい仕打ちをして、世間からどれだけバッシングを受けることになるんでしょうね。覚悟なさった方がいいですよ。担当編集者からの宣告に、義家族の顔は揃って絶望の色に染まった。実は私は新居に引っ越してきてからずっと担当編集者とビデオ通話をつないでおり、私が物置に追いやられるところから物置で生活している姿をリアルタイムで見てもらっていたのだ。ビデオ通話は録画もしており、そこには義家族が私の悪口を言う様子や、物置に入りきらなかった私の荷物を捨てる様子なども映っていた。実際にはこの程度の映像だと慰謝料を請求するための材料としては弱いのだが、そんなこととは知らない義家族は無事に騙されてくれた。気弱な夫はすっかり怯えた様子で、おとなしく離婚届に判を押してくれた。先ほどまでギャーギャーとうるさく騒ぎ立てていた義士も、私が権力を持った人間に見えたのか、すっかり萎縮してしまい、おとなしく私たちが離婚の手続きを進める様子を見ていた。こうして私は義家族を新居から追い出すことに成功した。新居を追い出された彼らは義実家へ戻ろうとしたが、義実家にはすでに売り物件の看板が立っていた。実は義実家の方でも義父が少し前から行動を開始していた。義母と義士が義実家を出て行った後、義父は予定通り売却の手続きを済ませ、単身用のマンションに移り住んでいたのだ。慌てた義母は義父に連絡したが、今まで散々虐げられてきた義母たちにこれ以上付き合っていられないと、義父は離婚を申し出たそうだ。それからいろいろ揉めたものの、最終的に義両親の離婚は成立したらしい。今後は悠々自適なお一人様生活を満喫するつもりだ、と義父はすっきりした笑顔で語っていた。私と夫の離婚も無事に成立した。担当編集者からの脅しが効いたようで、夫は私から世間へ醜聞が広まることを恐れて財産分与なしという形で承諾してくれた。口止め料のつもりか知らないが、夫や義家族と縁が切れた時点で私は満足したので、今回義家族から受けた仕打ちについて世間に公表するつもりはない。その後、行く当てがなくなった彼らは、築50年のボロアパートに引っ越したそうだ。しかし、元夫の稼ぎだけでは3人分の生活費を賄いきれず、心身ともにボロボロになりながら貧困生活をしているらしい。
一方の私はというと、無事に新居の売却が完了して、築浅マンションを購入して一人暮らしを始めた。誰にも気兼ねなく小説の執筆に集中できる環境になり、大好きな仕事に没頭しながら充実した日々を過ごしている。